こんにちは、しゅうです。今回もクッパやっていこうかなと思います。いや、めっちゃこれ前回やった時楽しかったね。今回パート2なんだけど、すべてが新鮮。この右下のジュニアのドット絵も新鮮だよね。あんまロード中でジュニアのドット絵出てくることないもんね。あ、来たね。おー、そう、私前回ね、このドッシーだっけ、ネッシーだっけ、これをゲットしたんだよね。で、新しく多分行けるとこが増えて、今日そっからやっていこうかなと思ったんだけど、ちょ、どこが新しい、あ、ロード書いてるわ。どこだろう。あ、こっちだ。ちゃんと道になってる。うわ、楽しい。なんかね、私ね、海外の記事みたいに見たんだよね、このマリオキューリーワールドの。そしたらね、お、なんか今光んなかった、今なんか光ったよね。あれ、気のせいかな、私の気のせい、皆さん気のせいでした。海外の記事みたいに見たんだよね。そしたらね、クリア時間がだいたいね、3時間から4時間みたいな、そんな感じ。気持ちいい。ボーリングの要領だね。ボーリング行くと体曲がっちゃうよね。わかるかな。別に体曲がったからってなんか起きるわ。お、これ、お、ここでも行けちゃうんだ。スーパーネッシーワールド、ワールド4じゃん。あ、すごい。降りようか。降ります。これは私ちゃんと進んでるのかな。ここ入っちゃう。邪魔あ、すげえ、上まで行ける。そう、3時間から4時間ぐらいでロングスライダー、これ終わるみたいに、こうやって、あ、結構早いなと思って。うおー、これもね、スーパーマリオワールドであったね。これ、なんと、いいんだよね。フィギュアスケース、アサジャジャースペシャルみたいな。これ見て。あ、いいね。おー、すげえ、ジュンニドロップじゃん。ヒップドロップのジュニアバージョン。ジュンニドロップ初めて見たんだけど。うわ、そのクラウン貸してほしいな、ジュニアの。これはし、あえて私は攻撃しないみたいな選択肢も。待って、これ上あるわ。はい、いやー、取れた。ジュニアに任せるみたいのあるもんね。うーわ、こういう遊具私昔乗ったことあるね。こういう遊具楽しいんだよね。オッケー、飛びよ。これはい、頼むかー。これ靴ないと上行けないんじゃない。おー、すげえ、親切設計。でもこれ上戻れんのかな、これ。あ、猫で行ける。あ、でも戻れそうじゃない、これ。ちょ、戻ってみるわ。あ、ダメです。でも猫の引っかきならいけるんじゃないかな、これ。こう登ります。で、勢いつけて、あ、いけそうな感じ。なんだかいけそうな気がする。すっぽりやばい、間違った、ヒップドロップしちゃった。ジュンニドロップに影響される。これどうやって引っかくんだっけ。ふっ、よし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 、これ上でいいのかな。別に下ルート待ってよね。面白い。なんかさ、なんだっけ、おー、マリオの、なんだっけ、 USJ、 あれにマリオステージ出たじゃないですか。こういう遊具あったらマジ激アツだよね。ちょ、私ボス戦いたらジュニアに攻撃してもらいたいから、とりあえず何もしないでいくわ。とりあえず待って、靴履きます。靴履いて、で、右どうなって、うわー、これ左も気になるな。あー、あー、私いらない。コイン取るためにこんな頑張ってきた。いいね。で、ここで、この、なんだっけ、あの、ドクロの猫が治るんだよね、こんな感じで。さあ、治りの、お、すげえ、なんか、ドンキーコングみたいなリングある。わかるかな、ドンキーのゲームやったことある人います？あんな感じになってんだよね。あれ、ネッシーで行くとすげえ、おー、すげえ、ここに野生の猫キャット落ちてる。あ、これね、見て、コメントであったのが、あ、ちょ、猫さん、猫社員って書いてあるんだよね。猫社員、社員ってスペルで、SHINE、 猫死ねってコメントあって、うわ、すげえ、悪口のコメントあると思ったけど、猫社員って意味だね。猫死ねって書いて、ちょ、英検3級だから分かったんだけど。あ、どっし、待っててくれてる、優しい。これ私どっち行けばいいの。あ、すげえ、猫になってる。コメントで、まあ、あったわ、全力に猫に媚びを売る任天堂って、なんてこと言うんだ。ジュニア、いいね。あ、待って、これ確かね、この甲羅、ちょ、ジュニア、もう一回やって。甲羅に潜れるんだよね、 3D ワールド。ジュニア、ジュニア、痛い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 。いやー、なんでヒップドロップするの。あ、待って、甲羅、甲羅欲しかったの、甲羅。あのバカジュニア、お、お、な、あれ、なにこれ、キャット色違う。あ、なんかキャットかい。すげえ、キャットの色違うからと思って、これ甲羅の中入れるかやってみたいな。しょうがない、私自らパンチ、私叩くとなんか出てっちゃいそう。あ、
れる。そう、入れるんだよね、この世代の。知ってました皆さん。で、これ時間制限があったんです。気持ちいい。え、これ上行こうか。ちょ、待って、降ります。上行ける？え、これクッパ出てきてほしいんだよね。私、地味に待ってんだよね、クッパ。これ、あのクッパのあれわかります？お！すごい、今までのマリオシリーズ。うーわ。うわ、しかもスタヤ、この画角も超好き。マジでこれマリオ好きな人ならね、めちゃ、あ、待って、これ全員倒すとみたいのあるかな。私、動画外でね、5分ぐらいやったんだよね。いや、これ全員倒すと説だな。5分ぐらいやったんだよ。青コイン取るとこあったんだよね。で、青コインって基本的にマリオの世界で全部取ってもあんまないんだよね。なんで、私、取る気なかったんだけど、偶然全部取ったんだよね。そしたら青コイン出て、あの、猫キャット、猫シネ、猫社員出てきて、うわ、全部取るとギミックあるんだと思って。ちょ、一回全部倒します。あ、でもこれあれだよね、みんな。時間制限ないから、別に、急ぐ必要ないよね。なんならゆっくり歩いて猫キャットで行けばいいもんね。これ出るよ、みんな。なるほどね。マリオの世界であんまりない。全員倒してからの、これが出ると、下行きます。オッケー、戻ってきて、クッパ来ないかな。ほら、目の前のあれわかります？ちょ、見えづらいと思うんだけど。あれとかも壊してほしいんだよね。これクッパじゃ、あ、でもあれ最初行っちゃうか。あの目の前のやつ。クッパって時間なのかな。お、クッパいるじゃん、目の前に。入ります。お、右も気になる。なるほど、時間制限だ。多分チクタクって音鳴ると思う。うわー、熱っ。え、これここ通る必要あるかな。ショートカット、いや、着実についてこう。オッケー、大丈夫、時間はたっぷりあるよ。間に合うかな。チャッシュジャンプ、オッケー、来ました。これどこに帰ってきたんだ。私意外とまだね、エリアを把握してないんですよね。私これどこですかね。一番最初かな。あ、ここ最初あそこ行ったんだよね。ここ乗って、あの、あっち、これ別にこっちから行っちゃっていいよね。ああ、そうだ、見て、あの、上んとこ。上んとこから月さっきこっちエリアに飛んでったんだね。はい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 。うお、なんだこれ。おお、熱っ。あれ？見て、左下。あれ、猫、あれ、さっきのあれ、猫キャットじゃないの？ちょ、待ってね、使ってみたい。これ気になるな。B で、あ、いけるの君。これで降りて、あ、なんだ、コインか。お前、お前が取るな、ジュニア。私、取らせてよ。それ、いや、おお、おいしいとこ取ってかないで。いや、あ、おお、すげえ、言ってくれる。君、優しいね。おい、送迎付きだ。うわ。え、こっちも超気になるよね。このエリア。え、なんで沈んでんの、これ。あ、クッパ来るんだ。待って、クッパに、あ、待って、スターあるけど、クッパに壊してもらいたいな。ちょ、こっち側行きます、私。お、すげえ。今、のこのこ回転してたな。さっきのやつじゃない。クッパ、ここ壊してほしい。頼む。オッケー、ここで一回着地しの。これは、ギガベルになれないんだよね。かっけえ。ポケモンで使いたいね、これ。オッケー、クッパ。これ、壊してくれる？ここクッパ一直線上にいないとダメなんじゃない？あー、ダメかな。もう食らう覚悟でいいや。クッパ、あ、いける？あ、来た来た。しかもお月食らう覚悟だったけど、ノーダメージでいけた。いいね。あ、残り4つってこと？あ、これ1回取っちゃったらもう多分スキップするよ。収まっちゃうんだよね。え、まだそれちょっと嫌じゃない？まだ他にも壊してほしいところあったから。あー、なるほどね。待って、あの、右下のあれ使いたいな。え、これ猫じゃないの？え、何が違うんだこれ、みんな。わかんねえ。これ知ってる人からしたらもどかしいだろうね。チャッシュこうだよ、みたいな。ぽよーん。なんなんだろう、これ。気にな、お、対決猫ブンブンだって。ブンブンもいるんだ。でも私なんかもったいないからこっち使おう。多分これレアなんじゃない？このキャット。多分そうだよね。あんまりない気がする。
これみんなこれ上行けない。これ対決猫ブンブンって書いてたよね。え、どうやって上行くんだろう。今一周ぐるっと回ってみたんだけど、え、上、おー、いけるこれ。あー、これと、お、潜れるのこれ君。お、潜れるけ、待って、降りるわ。多分あっち来んな、わー、来ました。これ、ブンブンもいると。どこにいるんだい、ブンちゃん。え、すげえ、全部猫になってる。ただブンブンはそんなに強くないからね。若干の距離感が怪しいだけで。これどうなる壁。あ、何も起きないんだ。さあ、普通にこれ倒、あぶね、普通に倒しちゃって。あ、ジュニア、あ、そう、ジュニアに攻撃してもらおう。いって。ジュニアのプチアタック。ジュニアあれなんだね。1回分にはならないんだね。多分 0.3 回分ぐらいじゃないかな。3回か4回攻撃して、ようやく1回ダメージに当たるみたいな。これジュニアもね、前も動画でやったんだけど、なんか攻撃度みたいなのあるんだよね。めちゃめちゃ攻撃してくれる、まあまあ攻撃してくれる、全く攻撃してくれないみたいな。で、私、まあまあジュニアにしてるんだよね。だから、あんまりまあまあの攻撃しかしてこないね。オッケー。これ何個目だ、私。さっき15個。15個で、その、あすげえ、巨大。みんな、これ、あれもあるわ。あ、すげえ、いい写真。あれもあると思う。デカマリオ、あの巨大なマリオね。あんまりシリーズによってあるとかないとか言われてる。待って、これ、いけるかな、私。降りて。いける？ OK、いいね、激アツ。とりあえず、この上行きます。上行って、この残りの下3つ、取っときたいな。これは、前も動画で気づいたんだけど、これ、埋まってるとこあるの。これ、1個埋まって、ほら、これ、穴になってるんですよ。なんで、残りここのステージは4つ？ここのステージっていうか、全部4つなのかもしれない。多分全部はめ込むところが。ん？東大から耳よりなお知らせです。コインを集めていた、いかがでしょうか？やだよ。100万集めると変身アイテムがもらえます。変身アイテムは1種類につき最大5個までストックできます。いらないかな。うわ、すげえ、なんかめっちゃ目の前で光ってる。おー、ブーメラン初めてだ。やっぱ一番猫があれだよね。あったあった。そうだね。前説明にあったんだけど、上から見ると結構その、これの場所が見れていいですよみたいな。あって、普通にありがたい。で、もう一個今あったね。これにビヨーンって飛んで、あったわ。いけるかなこれ一回で。うわぁ、ちょっと難しい。待ってね。いきます。オッケー、熱い！あと一個どこだろう。あった。普通にあった。イエイ。さあ、このコロシアムから出て、なんか1個目取ったとき、あ、君だ、君、これ多分でかくなる。おお、はいえ、はいえ、はいえ、あた、早くない？わ、これ絶対あっちでかくなれる。さあ、距離を確実に縮めてっております。いや、うまい！コーナーで差をつけろ。いける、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 来た！いや、これ普通にサインじゃん。サイン、シャインだね。北のウサギを捕まえて。ってことは南もいるな、西も東もいるな。あれ、みんな見て、これ取れない。今取ろうと思って無言でやってたんだけど、上から、え、どうやって上行くんだこれ。あ、これ地面あるんじゃない？これ、あー見える！なるほど！ってことはどっからから行くんだな。どこだろう？あ、ここだ！なるほど！いや、これは猫の方がいいね。あの浮いてる鳩がヒント。待って、あと1個なんだよね。あの、スター15個まで。あれ？お、あ、すげえ、え、超面白そう。しかもこれで、あぶ、あー、なんだ、道あるんだ、飛んでくのかと思った。しかもみんなこれでね、15コイン目なんだよね。これ15コインちょうどだってクッパ戦えないから、また戻っちゃうかな、あのちっちゃい姿に。戦いたいね。これは月15個あれば多分でかくなれるんだよね。島々を見下ろして。
どうなる。あー戻っちゃうのか。あー戻っちゃった。お、ギガベルから声が聞こえる。怪物が荒らしとけばあれも目覚める。なるほどね。これどこ飛んでいけばいいんだ。私なんか行けそうなとこある？ないよね。じゃあ普通にこっちで帰るよ。おお、躍動感。おお、すげえ。かっこいいマリオ。かっけえ。ちょ、あ、カメラアングル下手すぎ、私。あ、いいね、ネッシー、本当にどこ、あいつ、当たっても大丈夫かな。あれ、3D ワールドにいた敵だね。みんなわかる？右の紫の。こいつ、こいつ。あ、すげえ、こいつ倒せるの初めてだ。で、私、さっきそう、ここにいたんだよね。ここにいて、あれ、ハトポッポは？あれ、ハトポッポさっきどっかにいたな。あ、ここだ、ここ。オッケー、ここでこう行きます。あ、これも壊してもらいたいな。で、これヒップドロップすれば道出るからね。どっちだ？え、あ？あ、すげえ、ここだけだ。これ壊すようだ。この箱だな、絶対。あ、ここだ。あ、来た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 。ようやくわかった。はい。あ、ガボンちゃう。ガボンも猫仕様で、あ、すげえ、全然見る前に倒しちゃった。もうちょい見ればよかった。あ、違うな。こう言って、これ難しいな。ゼルダの伝説の誠の眼鏡欲しいね。時のオカリナシリーズから出てきたやつ。あ、ここにいれば大丈夫なんじゃない？そうだよね。四角になってるもんね。オッケー。いや、オッケー。で、こうします。うわー、この箱も気になるね。あー、ファイヤーか。あー、でもちゃんと戻れるようになってんじゃないこれ。こうして。あ、てか、正解ルートなんじゃないこれ。あれも欲しいな。あの右の猫。え、これどうなってます？右かな。いいね、これ猫も取っちゃおう。お、なんかジュニアやられてる。あ、みんな来た。クッパ来た。うわー、この戦い超面白いんだよね。でも HP 多いなこいつ。前結構減らしてからのバトルだ。おお、ちょ待って、カメラアングル下手すぎ。私、え、一回攻めこんな動き、危ねえ、こんな動きなかった。どこ行った、あいつ。あ、いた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 。あ、アホだね君は。あ、アンチ見つけました。オッケー。しかもここ攻撃、あ、なんだ、いい、やばい、大丈夫大丈夫。私、さあこいつはね、でかいジャンプした。やばい、これ火来るな。火、あ、ここにもギガベルある。これ取ったらどうなる？お、あ、なるほどね。これ多分ちっちゃくなって取ったら、で、これみんな衝撃吐きます。近くなって取ったらでかくなったんじゃないかな。オッケー、読んでるよ、私。で、ここで私のプリティオーケツを入れて、わ、でもこれ。お、え、すげえ、半分なんだけど。第二形態みたいな。1回目全部 HP ゼロ。あ、まだあると。多分これ4回ぐらい戦うんじゃないかな。いや、こうなったら止めれないからね、この無敵モード。トゲ、あれ終わり。お、すげえ、 HP ゼロにしないで終わった。お、うん、なんで逃げるんだよ。だけどお父さんって逃げるのもうまいよな。ギガベルは、がまた絵の具で汚されちゃったから、もっと猫社員が必要だ。そういえば行ったことがある島にまだ残っているかも。とクッパ中に合わせたいと。なるほど。おお、でも今半分削ったってことは次でゼロにできるからね。このスターをスターストックしたいね。スターストックできる、マジ激アツ。さあ皆さん、クッパ来ました。酔った酔った、やばい、吐くのが先か。さあ、さっきの続きだね。半分削ってる。このベイブレ、え、なんだい、なんだなんだ。ああ、なるほどね。あ、でもこれ、ああ、ベイ、いや、今ミスったな。ベイブレードになる前に攻撃しに行けばよかったんだ。私これはね、必勝法編み出したね。ダメージも食らってもいいようにここら辺で戦おう。リトルになったら、よ、ちょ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 、来れないだろう。ザひコミすごい、地の利を生かしてるね。水のないレベルでこのレベルの水筒をみたいなね。いやいや、今ナルト、なんかね、コメント欄、
で、これジュニア飛んでんの分かります？みんな。ジュニアどっかにいるな。ほら、ちょ、見えづらいね。やばい。ジュニアガみたいって言われたね。やぶね。ケッツドロップ。ジュニアほんとガみたいだよね。あぶね。飛ばされてる。いや、これ接近戦にしたいな。間に合ってくれ。こいつ多分火吐くな。チョシュパンチ。もういけるな。あと一回ヒップドロップすれば。やばい、ベイブレードになったらこの地の利を利用するってことは一応覚えたからね。あ、待って、やばあいつ。ここで、しゃがむ。プリティマリオ、こっち見んな。あれ、終わった？あ、終わってる、ベイブレード。今日遊んでる間に終わってた。さあ、おいで、クッパ。あれやってきて、ヒップドロップ。やばい、解放者開かれる前に、間に合ってくれ！間に合ってます！もういけるんじゃない？ほら、もう、いやー、ベイブレードになると、あ、やばい、これも光ってるな。これ、第3形態あるよのかな？さっきも言ったけど、もう2回、1回倒してんだよね。これで2回目ですね。さあ、どうなります？あ、でも多分、マップが広がるんだと思う。ちょっと待って、もう酔って喋れない。じゃあ、早送り。超綺麗。面白そう。やっぱダッシュパネルの魅力やばくない？あ、それ飛んだ、あの、わあ、すげえ、火山エリアもあるんだ。やっぱマリオといえばこの火山。っていうか、クッパのワールド8に大体出てくるんだけど、ワールド8といえば火山だよね。クソ、今度こそ元に戻せると思ったのに。お父さんってすごく頑丈だよな。こうしちゃいられない、向こうの滝の社員へ探しに行くぞとジュニアは伝えたい。オッケー。おーすげえ。もう多分終わりだな。全部見えてる。よし、酔ったんで終わります。バイバイ。